体のこの主に心臓の方に向かってくるんですが、心臓を通らずに最終的にこの胸の両側の上の方に集まってきます。足から来たものやお腹から来たものや手の先から来たものや頭や首の心から来たものがこの胸元に集まってきて、特に左側に集まってきます。そしてこの後静脈に入って血液に合流して、そして体の外に必要なものが出ます。でリンパ系は酸素とか栄養を運ばないで老廃物とか害のあるものを各関節のリンパ節とかリンパ線で害のあるものを中和して、で最終的にここまで運んできて静脈に入れます。こう静脈核と言いますね。主にこっちが主です。こっちにもありますけどね、こっちが自然、左側が自然部と左半身、こっち側は上半身の右側だけ と頭とか首の部ですね。はい、そしたらですね、ちょっと頭を上げてもらって、髪の毛が短い人ですけど、長い人はここ今肩やるときに髪の毛が引っ張ってしまうので、ちょっと髪の毛を上に乗せてまた下げます。そしてこの上にかけたものがあるままにいると顔を凍ってしまうので、ちょっと畳ましてもらいます。実際は上にかけた、上にこうかけているものを、上にかけているもので、くるんで、でこうやって肩を、特に肩が凝ってると、ちょっと終わりそうするために今日は許可を超えてちょっとこの上からやりますけども、こっちはさっきうつ伏せでやった時はこうしてこう上の方にしかできないんですけども、仰向けでやった場合は足の方に向かって押すこともできます。でこうやって奥の方もできますので、でこれもこれは仰向けなので、さっきうつ伏せでやったのはこの上から首の付け根、骨の方と横の方と下の方でしたけども、今度は仰向けなので上の胸鎖二頭筋のところですね、ここが胸鎖関節です。これが鎖骨、これが胸骨、これが鎖骨の上。さっきうつ伏せで最後と言いますか、下の方やった時このようにやってましたね。横はここですね。そして立ってやった時はもうこのさっきうつ伏せでは裏の方やってましたね。それがこの今逆になってます。それがまあだいたいこの鎖骨と下の肩甲骨の真ん中辺あたりですね。この辺をもうちょっとこうしてますね。ちょっと硬いんです。肩のポテチは硬いんですけども、あまりギュギュすると痛いので、ちょっと置いとくくらいにして、徐々にこうやって、徐々に体重かけていって、でそんな行動なので次に行きます。次に首の方に向かっていったり、押してちょっとこう伸ばす感じですね。押して伸ばす感じですね。首の方に行ってもいいし、この鎖骨のあまりこの中に行くと喉に入ると苦しいので、こう筋肉があるところですね。筋肉があるところ、もし分からなかったら相手に苦しかったら言ってくださいねって言って、あまり喉付近に行ったら言ってください。ここが胸鎖二頭筋ですの始まりです。で鎖骨のさっきは鎖骨の内側でしたけど、こっちは大胸筋ですけど、こっちは鎖骨のこの頭側ですね。ここに胸鎖二頭筋がずっとついてます。これはこう体重をかけて、まあ指でもやってますけど、こう置いて体重をこう乗せて硬いものに当たるんですが、それをちょっとしばらくこうしといて、それをこう何て言いますか、
こうさっきも言いましたが、こう、この紐が温度で固まって綱みたいになっているのを元の紐に戻すような感じですね。そういうように、または硬いバターを溶かすような感じですね。そういうようなイメージでやってください。でこれはちょっと細かく言いますと、まあ、こういうようにして押したりほぐしたりして、まあ、あの血行が良くなったり、リンパの流れが良くなったり、過敏な神経が安定したり、まあ、実際に筋肉が柔らかくなったりすることもあるんですが、こういうような刺激によって痛気持ちいいっていう感じになると、エンドルフィンという物質が脳や体から出てきます。これは一番分かりやすく言うと、マラソンをした時に最初苦しいんですけど、ある地点を通り越すと楽にこう動けるようになるように、体の報酬系という機能が働いてきます。これは他の仕事なんかにもそうなんですけど、最初苦しくてもこうそこを頑張ってやり抜くと、達成こう報酬系という機能が働いてきます。それと似た機能がちょっとこう痛い感じをちょっと我慢するような、まあ、不快は良くないんですが、不快だと逆に硬くなっちゃうんですが、ちょっとこう痛気持ちいいものになるとその報酬系が働いてきます。あと、この首、下の方ですね、下の肩甲骨のですね、これは本当にタオルがあってもいいんですが、爪が当たると痛いので、こっちの首の付け根の方ですね、さっきの棘上筋のあたりですね、腱柱油とか、腱性とかのところですね。送ってちょっと動かしてもいいんですが、あとこの肩甲骨の上角から頸椎のレバーに向かっている小菱形筋ですね、そういうと腱柱ですね、腱柱をとこの辺の3線ですね、この上の線、真ん中線、下の線をやっていると、だんだんこう柔らかくなってきます。で、まあ、首の方もいいんですが、ただこれはあまり施術者側があまりこうゴリゴリやるとすると自分の指痛みますので気をつけてください。そしてこのさっきの中腹のツボをこっちから押しながら、中腹のツボをちょっとこう大胸筋とか小胸筋のところでやりながら、こっちの鎖骨のと肩甲骨の間のあたりをってことちょっと聞いてくる場合もあります。聞いてきて柔らかくなってくる場合もあります。そして、まあ、今ちょっと時間がないので、こういう感じで。で、まあ、ちょっとこう、肩を押して、ストレッチをしてもいいです。で、あと、まあ、特に肩こりがあったり、頭痛があったりする場合は、首も硬くなっている人も多いので、首を伸ばしてやるんですが、実際はタオルの下からこうやってやってるんですが、ちょっと見えないので、ちょっと今ちょっとこちら側からやりますね。
実際はタオルの下からやってくださいね、こっちから。はい、で一番これは手をここで当てると、ここが頸椎の7番です。出っ張ってる骨が、ここが首の終わりです。それでもうこうやってやってもいいし、こうでもいいんですが、どちらでもいいんですが、今こうやってやるとこうに入れて、はい、じゃあ顎を天井の方に少しだけ上げてください。で力抜いて楽にしててください。首を伸ばします。不快な違和感があったら言ってくださいね。ゆっくり。首はすごく大事なところなので、脳から体に神経をつないでいたり、心臓から脳に血液を送ったり戻したりして、あと食道や呼吸する一番大事なところなので、ゆっくりやってください。こうやってもいいし、これ髪の毛挟んじゃうので、本当は下からやってもいいですよ。そしたらこういうようにやってもいいです。こうやるともう少し首の骨自体をこう柔軟性を、不快な感じがあったらすぐ言ってくださいね。それともう少しこう首の骨自体をますけども、相手が不快、嫌な感じがするって言った場合は中止してください。ゆっくりやってください。ちょっとこう骨をこう伸ばすようにしてもいいです。筋肉が硬いということは骨の動きも硬くなってますので、でもちょっと骨自体から筋肉に刺激を行くようにするやり方もあります。今度は今骨を割りましたので、その両側ですね、さっきうつ伏せでもやりましたけども、ちょっと失礼します。その両側の僧帽筋とか、主に僧帽筋ですね、僧帽筋、目の両、あと脊柱起立筋もいますね。そこをで、相手の体重がかかってますので、こっち側からはその力がなくても相手の体重がかかってますので、横の方に来たら力が必要ですけど、下の方は体重がかかってきますので、だんだん上の方に上がってきます。回転をしてもいいし、上下でも斜角筋や斜角筋とか肩甲骨筋とか、だんだん前に来ると胸鎖乳突筋になりますけれども、首元から頭の首の付け根までですね。この辺まで来ると胸鎖乳突筋になります。ここは太いですので、割とゴリゴリしてますね。人によってはもう一段ぐらい必要、もう胸鎖乳突筋の端の方ですね。このもう先は喉ですので気をつけながら。そしてあと今こう、ポイント的にやりましたけど、全体的にやる場合はちょっと指をこう広げて、こう全部をこう入れるようにして、こう全体的にやってもいいです。で、ポイント的にやってある程度ほぐれたら、こうやって全体的に、で、特にやっぱりこの頭の付け根の辺がね、とかやっぱ首の付け根の辺が硬いですので、ちょっとこう多めにやったり、もう一回ちょっとこう、柔軟性を見たりしてもいいです。して頭を上げまーすって、じゃあ頭を下げまーすって、で一番最初にやった頭と首の付け根のところをこう相手の体重、頭の重みがかかってますので、こうやるだけで上下に、一番最初にやったアモンとか天柱のことですね、頭と首の
境目のところですね、そこを寛骨付近までやってやったり、さっきは首の骨をこうやって伸ばしたんですけど、アーモンドか天地のところに指を引っ掛けて、で指をだんだんこうやって曲げていくと、首のストレッチになりますので、ここにちょっと引っ掛かりにくいしなんですけども、それをもう少しこう下げて、で後頭骨の縁に指を引っ掛けて、そして指を曲げていくと、まあ、自分の体もちょっと後ろに行きます。後ろに行きながら指を曲げていくと、首がだんだんこう引っ張られて伸びてきますけど、決して無理にやらないでください。そしてまた戻して、もう首の付け根をやったり、そして下ろして、この首の付け根をやると、ここが耳の下の方の乳突起のところですね、寛骨のところですね。ここはちょっと痛いので、ここをこう伸ばす場合は、嫌な感じがしたら言ってくださいねって言いながら、伸ばして言ってください。あと、こう両側一辺にやると、やりづらい場合は、右に向いてくださいって言って、で個別にやってもいいです。個別に。でこれ支えるときに目を押しちゃうと良くないので、このなるべく下の方、個別に首の筋肉、こう指でやってもいいし、こう武士でやってもいいですね。武士でやってもいいし。手刀でやってもですね、手刀でやったり、こっちからでこうやってもですね、何らかの方法で、それから左向いてくださいって言って、今ちょっと簡単にやりますけど、手刀でやってもいいし、こっちでやってもいいですね。また上に行きます。で、そうですね、あとちょっとなかなか掘れない場合は、もう顎をまたちょっと天井に向かって軽く上げてみてください。今度上げっぱなしにして力抜かないといけないね。で、私がちょっと引っ張りますけど、上に上げっぱなしにしておいてください。そして上に上げて力をポンと抜いてみてください。僕はこっちから抜けてるときにこう止めています。はい、失礼しますね。そしたら顔のつぼしがあるんですが、こうやって普通はこうやって引っ掛けてやるんですが、ちょっと分かりやすくするためにちょっと解説させてもらいます。まずですね、顎の唇の下、この小小のところです。そしてこの顎の下が顎下リンパです。そして顎下唾液腺があります。ここをこうやって選んだところに来たら、今度は耳下腺リンパや耳下腺の唾液腺があります。耳の下の方に耳下腺、耳リンパ、耳下腺で、その耳の前を通ってこめかみの方へ向かっていきます。そして鼻の下の唇のところが水口のツボから歯の上を通って、ここは歯の上ですね、軽くで地層から管領に向かっていきます。鼻の両側が下位口、おぺたの真上が口領、口領の5ミリぐらい上が生命歯薬ですね、歯薬。そして
この頬のこれもこっちも胸骨ですけど、こっちも胸骨ですね。胸骨をちょっとほぐしながら、ちょっとこれ痛いですからあまり上げないようにして下がっていくと完了ですね。そして鼻の両側のここをこう押していきます。そして目の目頭が正面ですね。目頭を斜め下の方に帽子で押して、で、あの目の周りをやるときには事前に緑内障とかいろいろ目の病気とか不調がないかどうかとか聞いてくださいね。またやってる最中にも、またはいろいろこう お化粧のものとかつけまつげの問題とかといろいろ問題で、あとコンタクトレンズの問題とか目の周りをやらない方がいい場合は やらないでください。して目の周りの骨を押したり、そのちょっと上の眼輪筋を押したり、骨や眼輪筋を押しながら目尻の方に行ってへこむと動視量というツボになります。今度はここを上の方にまた生命を上げて、そして目の縁の骨や目の上の眼輪筋を行って動詞、そして前と前の間が陰道、前の始まりが三竹、そしてこれは膀胱系ですけど、目の瞳孔から始まって背中の方に向かっていく膀胱系ですね、真ん中ですね。でだんだん脇に行って四竹腔で、陰道からおでこのところをこめかみに、そして髪の生え際あたりですね、45度ぐらいですね。こっちが0度90度ですから45度ぐらいが、ここが神経から耳の穴の方に向かってこめかみの辺で終わりです。そしてここでこめかみ付近をやっていってください。あとこのさっきうつ伏せでもやりましたけども、あとこっちの方からやってもいいですけども、頭皮をこういう回転してほぐして、ちょっとこう伸ばすようにして、回転してほぐして伸ばすようにして、横、特に横の方が軽く乗りやすいです。でずっと行けるところまで行っていいです。あとおでこもちょっとこう上にこう持ち上げるようにリフトアップするようにやってください。あとこの生え際ってさっきもやりましたけど、生え際あたりもここでの頭頂部もあとまあこういうのでもこうやってやってもいいです。であとこの神経からこの鼻筋のこれですね、正中線、徳脈、この真ん中とこの瞳孔のラインの膀胱系、真ん中と膀胱系、真ん中と膀胱系で、この辺が上線ですね。そしてずっと行くとこの耳の穴の付近が百会です。これあまり押すと首がこう縮まる方向なので、そんな強く押さない方がいいですね。でここは方法もこれにありますので、ちょっとこう方面にやってもいいです。この百円のツボを
はい、そしたら今度は横向きをやりますけれども、まあ、どちらが上でもいいんですけど、気になってる方からでもいいし、気になってる方があまりにも大変だったら反対側からでもいい。今日は左側からやりますね。左側を上にして横向きになってみてくださいね。はい、そしたら、これだけ取れておいてますね。肩のこっち側からこっちを押して、肩甲骨を回すように、逆回転回すようにして、肩甲骨の動きを確かめながら、肩の肩や首をやっていくこともできます。あと、うつ伏せや仰向けになれない方とか、あと妊婦さんとかもうつ伏せになれないので、こう横向けで気になるところをやってもいいです。母子でやってもいいです。で、母子でやってもいいし、まあ、同じ母子でも重ねてこう伸ばす形でやってもいいです。こういうようにやってもいいです。特にこう、こう硬くなりすぎると上体重をかけて、あとここの付け根のところですね。で、こちら側からさっき肩甲骨の外縁のところとか、肩甲骨の真上とか、肩甲骨の内側とか、背骨の際とか、あとこっちからこう掴むように、肩の方も掴むようにしたり、あとこっちから四文字でこういうふうに体重をかけてゴロゴロゴロってやってもいいです。こういうように母子でやってもいいです。今はこういうふうにやってます。ずっと仙骨の紐ですね。そしてまあちょっと腰が痛いとか、あとこう柔軟性が硬い場合、骨をちょっと軽くこう腰の骨をですね、腰椎を押したり、首がまだ硬い場合、首ちょっとこう首の骨を軽く押したり、ここを押しながらちょっと肩を下げてきたりしてもいいです。はい、そしたら横向きでさっきうつ伏せでやったようなところを、うつ伏せではこっち側からこうやりましたけど、こっち側ではこっち、お腹の方に向かって押し込むこともできます。で、これもここに肋骨がありますので、肋骨に気をつけて、で、骨際とかもっと上の方とか、で、今度は上から下へとかできます。で、あとこのさっきの大天使ですね、ここのところですね。大腿骨の付け根やその上の大臀筋、中臀筋のところとか、ずっと仙骨のこれとか、この梨状筋のラインですね、このラインとか、あと座骨のところとか、あとこちら側からこうハムストリングとか、横の大腿筋膜張筋とか、長径靭帯とか、あともう少しこっちにやるとこな前の方ですね、あと膝裏とか、横向きでもうだいぶ広範囲にできます。で、横向きでいいところは背中側とお腹側両方できるので、こっち側からもできます。で、腰もこっち側からもできます。で、あまりこっちちゃうとちょっとお腹に入っちゃいますけども、こっち側からもできるし、あとこのさっきの大腰筋のところがこちら側からこの骨盤の付け根のあたりですけど、で、ここも嫌がる方もいますので、嫌な感じがあったら言ってくださいねって言って、こう手で腸骨を越えて鼠径部から大腿四頭筋や前脛骨筋のところに持っていくこともできます。
で今度はストレッチをやりますね。上の足を伸ばしてくださいって言って、で手をこっちにくださいって言って、で上前直骨曲をこうして、で今から腰と背中伸ばしていきますね。違和感があったら言ってくださいね。で上前直骨曲を押して腰を伸ばします。ここを向こうに押して腰を伸ばします。背中も伸ばします。大丈夫ですか。でこっちをこっちに押しながら、こっちをこっちに伸ばします。そしたら足を反対にしてもらって、上の左腕を反対の方に持っていってもらって、そして左の肩を下げていきます。でこうひねりストレッチですね。背中や腰のひねったストレッチをやってもらいます。そしてまた腰から背中を伸ばします。腰を違和感があったらいいところです。伸ばします。で足をちょっとこっちにやってもらって、腰と骨盤を伸ばします。でこうやって全てゆっくりやってください。キラキラ力を入れないでください。で左肩を下げていきます。違和感があったら言ってください。で背中と腰と骨盤です。そしたらで今度は右を上にして横向けになってくださいね。でこっちも今と同じですね。肩関節を押して、ちょっと肩甲骨を外側へ内側に回したり、回しながら肩や首の筋肉をほぐしたり、あとは両腰や肩腰でやっても肩腰で、特にこういう付け根付け根ですね、付け根とか骨の際とか肩骨というところを軽くやったり、あとちょっと体重かけて首体重かけてやったり、掴むようにしてやったり、で反対側から肩甲骨とかの外側とか真ん中辺とか内側とか、あと肩の辺を掴むような形にしたり、背骨の際とかこっちからやってもいいし、ボスでやってもいいし、しゃがん座ってやってもいいし、両四肢でやってもいいです。その時の状況によっていろいろ自分がやりやすくて、相手もこう満足するような感じで、まあ、こっちから骨を押したりこうしたり、大体腱膜張筋や中臀筋、大臀筋、梨状筋、座骨、ハムストリング、長径靭帯、膝裏、腓骨筋、ひらめ筋、であとちょっと一個のこの、もし肩甲骨筋が硬い場合、この状態でさっきうつ伏せでもやりましたけども、でちょっとこっちに見てください。こうやってやって、うつ伏せでもいいんですが、横向きでやる場合はこういうような感じで肩甲骨の内側をやってもいいです。で手をこっちにしてくださいね。上前腸骨力を押しながら、でまた腰と背中伸ばしてみます。じゃあこっちの足を伸ばしてくださいね。はい、違和感があったらすぐ言ってください。腰と背中を伸ばします。で右腕を反対の方に持っていって、右肩を下げていきます。
大丈夫ですか。はい、そしたら背中と腰を伸ばしていきます。そして足を伸ばして腰と骨盤を伸ばします。違和感があったらすぐ行ってください。で、背中と腰を大丈夫ですか。これ伸ばして伸ばしていきます。はい、伸ばします。じゃあゆっくり起き上がってくださいね。でここに足を置いて起き上がってください。そしたらまあ、あとはまあ叩いて終わってもいいんですが、この状態でこっち肩持って背中をしまーす。ちょっとこう伸ばしておくんです。こっち持って背中をしまーすもいいし、腕をこう回しまーすって言ってもいいし、しまします。ただあと腰がなかなか伸びにくい場合は、こういうところにこうやってクッションを置いて、でちょっと天井を見上げて寄りかかってみてください。こうやってこうして背中伸ばしてもらってもいいです。であとちょっとこう渋法というこういうこう表面にパを流すような方法もあります。あとまあ、いただきまーすって。これ裏でやってみますね。これは力入れるとこうなっちゃうので、こう力を抜いてやってください。であともし首の重りとか、硬い場合はちょっと天井を向いてくださいとか、下を向いてくださいとか、ちょっとこう支えながらこうやってみます。さっき仰向けでちょっとこういうふうにやってもよかったです。さっきちょっと昔やってしまいましたが、こっちから押して、こっちから押して、こっちから押して、これはちょっと今座ってやってますが、仰向けでこういうふうに骨をこっちに押したり、骨と筋肉元こういうふうにしてもいいです。あとこう叩いたり、はい、お疲れ様でした。じゃあゆっくり立ち上がってください。じゃあもう一回こう屈伸してみてくださいね。屈伸したり、前かがみしたり、後ろに天井見上げたり、横によくやったり、後ろ振り返ったり、首を動かしたり、肩を動かしたり、少しは伸びやすくなりました。はい